こんにちは、メンズファッション研究家大山俊です。今回の動画ではユニクロを卒業して次にどんなブランドを選べばいいのか、このテーマでお話をしていきたいと思っています。僕たちにとってユニクロというのは最も身近でめちゃくちゃ使いやすいお店ということは何度も動画の中でお伝えしてきてるかなと思います。アパレル全体を見渡してもユニクロほどバランスが取れてるお店は他にはないかなと思います。まずデザイン性に関してはオーソドックスでめちゃくちゃ使いやすいですね。意外といろんなブランドがある中でベーシックなものを行けば必ず置いてあるお店というのはそんなに多くないかなと思っています。その点ユニクロにはベーシックなシャツもあるし T シャツもあるしジーンズもあるし、ここに行けば間違いのない定番品というものが揃うので、こういったお店というのはめちゃくちゃ貴重かなと思います。しかも皆さんもご存知の通り価格はめちゃくちゃリーズナブルですよね。正直ユニクロくらいの価格帯でデザイン性と品質、この2つの均性が取れているブランドは他にはないのかなと思っています。そういった点でユニクロというのはこれからおしゃれを頑張りたいなという大人の男性にはですね、ものすごく頼りになるブランド、お店なのかなと思っています。ただそんなユニクロにもいくつか弱点があるんですね。メリットとデメリットというのは結構表裏一体の部分があって、ユニクロの服というのは基本的にはベーシック、定番的なものが多いんですが、その反面ユニクロだけで全身をコーディネートしてしまうとどうしても退屈な着こなし、少しベーシックになりすぎてしまうんですね。特にユニクロの服は様々な年齢の方、または最近だと様々な国の方に着ていただきたいというコンセプトがあるので、あまり尖ったものが多くないんですね。どんな方が着ても平均点以上に見えるようなベーシックなものが多いので、ユニクロの服だけで全身をコーディネートしてしまうとどうしてもですね、面白みですとかワクワク感というところが出しにくいというところ、ここはですね、表裏一体で一つのデメリットなのかなと思っています。そしてもう一つ、ユニクロは価格帯が安くて非常に手が出しやすいというところは最大のメリットだなと思うんですが、人というのはある程度投資をしたからこそその商品に思い入れがあったりだとか大事に着るという性質があるので、ユニクロの価格帯の安さというのは非常にありがたいんですが、ユニクロを着てることでワクワクしたりだとか気分が高揚したりだとか、これを着てるから自信を持っていけるぞっていうところはなかなか得づらいのかなというふうに思っています。ユニクロにはたくさんのメリットがある一方で、このようなデメリットというのも一部あるということを頭の片隅に置いていただきたいなと思っています。その解決方法としてユニクロ以外のブランドというところも理解して着こなしの中にどんどん取り入れていただくと全身のバランスが取りやすいのかなと思っています。あくまで全身をユニクロでコーディネートするのではなくて、ユニクロのもので全体の 6,7 割を構成して、あと残りの3割ぐらいをですね、他のブランドものをミックスしながら自分の中のワクワク感だとか着ることでテンションが上がる服というのを全身でバランスを取れると良いのかなと思っています。とは言ってもユニクロ以外にどんなお店があるのかなかなかご存知じゃない方も多いのかなと思っています。ということで今回の動画ではスタイリスト目線でユニクロの次どんなお店を使えばいいのかということを3つのショップを出しながら解説をしてみたいなと思っていますので、ぜひ最後までご覧いただければなと思っています。はい、ということでまず1つ目からご紹介したいんですが、ユニクロの次半歩先ぐらいにあるお店というのがグローバルワークというお店、ブランドなんですね。皆さんも一度は聞いたことがあるのかなと思います。ショッピングモールなんかに入っているので結構ですね、皆さんも目にしたことがあったり、中には店舗に実際に入ったことがあるという方もいらっしゃるのかなと思います。このお店というのは結構10代20代の方も好んで使うんですが、意外とですね30代40代のお客さんも多いんですね。デザインは比較的ベーシックで使い勝手のいいものが多いんですね。その点はユニクロと共通している部分があるんですが、ユニクロよりはややですねトレンド寄りのアイテムが多いかなという印象があります。ユニクロの方がより大衆的で、グローバルワークに関してはもう少しおしゃれを楽しみたいなという方をターゲットにしているのかなと僕自身は感じているんですね。ですのでトレンドのアイテムですとかちょっと旬だなというアイテムがもしユニクロで見つからなかった場合は、僕はグローバルワークに行って探すようにしています。グローバルワークには様々なお洋服が並んでるんですが、意外とですね小物類が充実しているのかなと思っています。バッグですとか靴ですとかアクセサリーですとか、そういった小物系は意外とユニクロよりも強いのかなと僕自身は認識しています。また結構機能的で使い勝手のいい商品も多いんですね。最近僕が動画の中で何度かご紹介しているエアカルイージーパンツというのはめちゃくちゃ履き心地がいいんですね。
まあ、僕たち30代40代の世代はデザインがいいというのもメリットにはなるんですが、それ以上に着心地が良かったりだとか着ていて楽だというものに魅力を感じるわけですね。そういう点もしっかりと配慮してあって、エアカルイージーパンツですとか他にもですね、機能面でも優れたものがたくさんリリースされているので、そういった点もですね、グローバルワークの一つの強みなのかなと思っています。最近では雑誌のビギンなんかとコラボレーションして商品作りをしたりすることもあって、その点もですね、僕自身は非常に気に入っている点なのかなと思います。僕の動画の中では結構ビギンっていう雑誌をおすすめすることが多いかなと思うんですね。ベーシックで定番的なアイテム、そして商品作りの背景にしっかりとストーリーがあるものをビギンという雑誌では取り上げることが多いんですが、そういったビギンの世界観とグローバルワークの世界観というのが結構リンクするところが多いので、ぜひ大人の男性にもですね、ユニクロの半歩上というところでグローバルワークというお店をですね、チェックしていただきたいなと思っています。価格帯に関してはユニクロのだいたい 1.2 倍から 1.5 倍ぐらいなので、そこまで大きく変わらないかなと思っています。まだ訪れてない方はぜひグローバルワークにも足を運んで、ユニクロにはない少しトレンドを意識したアイテムを手に取っていただきたいなと思っています。はい、続いて2つ目のお店ブランドをご紹介したいと思うんですが、僕がおすすめしたいのはナノユニバースというブランドですね。結構ですね、このお店との付き合いは僕自身長くて、学生時代ですかね、渋谷のナノユニバースに結構な頻度で訪れていました。当時は細身のシルエットでトレンドを意識したものがたくさんあって、行くたびにワクワクするようなお店だったんですが、だんだんですね、20代中頃からあまり行くことがなくなったんですね。僕の年齢が上がっていくにつれてナノユニバースとの距離ができてしまったんですが、ここ最近ナノユニバースのウェブを見ていると、僕たち30代40代でも使いやすいアイテムが結構多いなと感じるようになったんですね。まあ、ナノユニバースもお客さんと一緒にだんだん年を重ねていって、まあ、10代20代のお客さんも確かにいるんですが、まあ、30代40代の方にも楽しんでもらえるようなアイテムを結構増やしているようなんですね。実際にナノユニバースのサイトですとか ZOZO のページを見ていただくと、そこに出てくるモデルさんですとか着用されている方も大体ですね、僕たちと同じような30代ですとか40代ぐらいの男性を使っていることが多いんですね。ですので意外とナノユニバースというのは30代40代僕たち世代にとっては非常に身近なブランドになってきているのかなと最近思っています。まあ、ナノユニバースの商品展開って結構面白くて、僕たち30代40代世代にハマりやすいものが非常に多いんですね。例えばラフなジャケットですとか薄手のニットですとか無地の T シャツですとか履きやすいスラックスですとか、ビジネスカジュアルでも使えて、しかも私服にも転用できるような割と綺麗めでベーシックなアイテムが非常に多いんですね。このようなベーシックなアイテムって意外とですね、探すとあまり取り扱っているところって多くないんですね。まあ、ユニクロというのは定番でベーシックなものが多いんですが、どうしても大衆向けの服が多いので、ちょっとファッションに興味持ってくると退屈だなって感じることがあるんですね。その点ナノユニバースのベーシックなアイテムに関してはディティールの部分にこだわりが感じられるので、ユニクロの一歩先のブランドとしてはかなり使いやすいかなと思っています。デザインはベーシックで使いやすいんですけど、そこにはこだわりがあって色気みたいなものも少し感じられる、それが僕の中でのナノユニバースのイメージなのかなと思います。そしてそれだけではなくて機能面も結構優れてるんですよね。洗濯がしやすいだとか手入れが簡単だとか、このように日常的に使う上で楽にメンテナンスができるというところにも結構ナノユニバースは力を入れているのかなと思っています。結構ナノユニバースのサイトだとか商品に付属されている説明用のカードみたいのを見てみると、非常にですね、細かく取り扱いの仕方だとかそれぞれのアイテムのメリットというところが明文化されてるんですね。これもナノユニバースの僕は強みかなと思っています。先ほどご紹介したグローバルワークというのは結構ユニクロと近しい印象があるんですが、ナノユニバースはもう少しですね、センスの良さそうなイメージが漂うので少しハードルが高く感じるかなと思いますが、ぜひ皆さんにはお店に行ったり、あとウェブのお店もですね、非常に買い物がしやすいので、そういったものを見ながらナノユニバースの商品というものにトライをしていただきたいなと思っています。はい、そして最後3点目にご紹介したいのはエディフィスというセレクトショップになります。このブランドは今回ご紹介する中では一番ハードルの高さを感じるかなと思います。いわゆるセレクトショップという雰囲気なので、ちょっとお店に入りづらかったり、商品の構成もおしゃれでセンスのいいものが多いのかなと思います。ややとっつきにくさを感じるかもしれませんが、セレクトショップ全体というところで見ると比較的価格帯も抑えめで、ベーシックで使いやすいアイテムもそれなりに多いのかなと思っています。ですのでユニクロ、グローバルワーク、ナノユニバースというところの階段を上っていったら、その
その先にはエディフィスというところも頭の片隅に置いていただければなと思っています。これまでご紹介した2つのブランドに比べるとよりトレンド性の強いアイテムが多いかなと思うんですが、それでもベーシックというところを軸足しながら今っぽさというところを入れているので比較的ですね取り入れやすいのかなと思っています。そしてセレクトショップには結構自社のオリジナルと海外のインポートの商品もあるんですが、エディフィスのオリジナルというところからまずはトライをしていただきたいんですね。ここに慣れてきたら少し価格帯は上がりますが、インポート商品もエディフィスが取り扱っているものは非常に良いものが多いので、ぜひその先の展開としてエディフィスのインポート商品というものにも触れていただきたいなと思っています。まあ、僕自身エディフィスというのは普段のスタイリングで使うことが非常に多いんですね。まあ、セレクトショップって他にも様々なところがあって、例えばユナイテッドアローズだとかトゥモローランドだとかエストネーションバーニーズみたいなものがあるんですが、その中でエディフィスというのは比較的価格帯が抑えめなんですね。ですのでスタイリングの際にはトレンド感もあってベーシックさもある、しかも価格帯としては取り入れやすいので結構エディフィスが使いやすいんですね。僕がよく使うのはエディフィスの丸の内店なんですが、このお店は非常にセンスがいいのでぜひ皆さんにも足を運んでいただきたいなと思っています。店舗の雰囲気もいいですし、店員さんも皆さんおしゃれなので、いろいろとアドバイスをいただきながら買い物をするにはエディフィスというブランド非常に良いのかなと思いますので、ぜひ頭の片隅に置いていただきたいなと思っています。はい、ということで今回は脱ユニクロを目指すために3つのお店をですねご紹介させていただきました。それぞれ特徴があるんですが、どれもですね基本的にはベーシックという軸足があって、そこにどれぐらいの割合でトレンド感みたいなものが感じられるのか、ここの違いなのかなというふうに思っています。まず最初の一歩としてはグローバルワークを見てみる、そしてもう少し背伸びをした先にはナノユニバースですとかエディフィスというお店があるということを皆さんにもぜひ覚えておいていただきたいなと思っています。いつもと違うお店で買ったり、ちょっと高いものを買うことで気持ちが高揚したりだとかテンションが上がるということは結構あるんですね。このような気分の問題ってものすごく大きいかなと思っています。ベーシックで質のいい服というのは僕たち30代40代の男性にとって味方ですので、ぜひ皆さんもこういったものを取り入れながらファッションをお楽しみいただければなと思っています。以上、スタイリストの大山俊でした。よかったらチャンネル登録の方もよろしくお願いします。